こんばんは。本日は面接の機会をいただきどうもありがとうございます。はじめまして。私の名前はラーシア・ティディアと申します。ラーシアと呼ばれています。今年は18歳です。家族は3人います。父と母と私です。趣味はジョギングをすることです。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。行ってみたい場所を教えてください。白馬ハポワンスキー場に行ってみたいです。どんなところですか？いっぱい外国人がいるので有名なところと思います。なぜ行きたいですか？っていうとこを見るとき、そのところは有名なところ、そしていっぱい外国人がいます。だから行きたいです。何をしたいですか？スキーを遊びたくて、雪の写真を撮りたいです。何でしていますか？TikTokでしています。食べてみたい食べ物を教えてください。納豆食べてみたいです。どんな食べ物ですか？納豆はヌードルした食べ物です。なぜ食べてみたいですか？私は日本人納豆を食べるとき美味しそうと思いましたから食べてみたいです。食べたことはありますか？いえ、食べたことがありません。好きな食べ物を教えてください。パチャルが好きです。どんな食べ物ですか？パチャルはピナッツソースがかけます。作れますか？はい、作れます。甘いものを教えてください。餅が好きです。辛いものを教えてください。辛いものはチャーハンです。嫌いものを教えてください。嫌いものは天秤です。料理できますか？はい、できます。私はパチャルが作れます。どんな料理ですか？パチャルです。パチャルはピーナッツソースがかけます。どうやって作りますか？まず鍋を準備して少し水をやってオレンジや中豆や人参などが茹でます。あと3分できます。そして皿を準備して、その皿にオレンジや中豆や人参が置きます。最後はピーナッツソースをかけます。車の免許を持っていますか？いえ、車の免許を持っていません。運転することができますか？はい、運転することができます。バイクの免許がありますか？はい、あります。いつ取りましたか？2年前取りました。どんな時バイク乗りますか？学校へ行くときバイクに乗ります。自転車に乗れますか？はい、自転車に乗れます。どんな時自転車乗りますか？広場に行くとき自転車に乗ります。なぜ自転車に乗りますか？家から広場まで近いですから、自転車に乗ります。インドネシアにバイクと車どっちがよく乗っていますか？どっちが多いですか？バイクのが多いです。これまで頑張ったことを教えてください。私はよく父の畑で手伝っていますから、時々お金をもらって、そのお金を貯して、新しいスマホを買います。これまで大変なことを教えてください。大変なことは、私、何回も面接合格しません。だから大変です。
嬉しいことを教えてください。嬉しいことは、JFT の試験1回だけ合格します。今日は何月何日ですか？今日は3月の15日です。明日何曜日ですか？明日は月曜日です。おとといは何曜日ですか？おとといは金曜日です。すみません、さすさまの会社で特定の肉サポートしますか？はい、私から以上です。どうもありがとうございます。よろしくお願いします。失礼します。